はい、皆さんどうもこんにちは、さくらチャンネルへようこそ。はい、今日はですね、皆さんとお話をしていく動画にしたいと思います。イエーイ。はい、でね、最近私が交通をね、公共交通機関というものを電車だったりバスだったり使用していて、最近すごくね、ちょっと思うこと、心配なことがあって、だからそれを皆さんと今日はお話ししていけたらいいなと思っております。はい、ということで早速やっていきたいと思います。はい、今日はね、オレンジメイクしてみました。こうリップがオレンジで、ここもオレンジでございます。はい、そんな感じで、ということで早速やっていきましょう。それでは早速スタート。はい、ということで早速お話ししていきたいと思います。はい、まだ本当にね、後ろが汚くて申し訳ないんですけど、はい、ご了承ください。ということで今日はね、何のお話をしていくかというと、私がね、今週経験した話なんですけど、今週1週間ね、JR 新宿駅から中野駅まで移動してたんですよ。そうで、 JR さんを使う時で結構な割合で待つんです。そう、車椅子を使用していると、私は駅員さんにお願いしてスロープ板を持ってきてもらうんですけど、やっぱり待つんです。そうで、長い時は30分ぐらい待ったりとかするんです。そう、結構な割合であります。なので、15分は普通に待つと予測して早めに行動するようにいつもしてるんですけど、私は電車系のこととかは詳しくないのであれなんですけど、まあこう降りる駅でもね、スロープ板を出してもらうので、まあ、連絡のやり取りだったりとか、あと人員の確保だったりとか、時間がねかかってしまうのは仕方がないことなのかなって私もね結構思うんですけど、でもなんかあまりにも待つなっていうのは感じて、そう、なんかいい解決法とかないのかなって思っていて、でなんかこう2020年、東京オリンピックパラリンピック開催もうすぐじゃないですか。でそうするとなんかもっと今よりももっといっぱい車椅子乗ってる方とか来ると思うんですけど、あとエレベーターの少なさ、エレベーターで待って電車乗る時にも待ってっていうことがあって、だから余計早め早めのもう行動しないと間に合わないっていうことがあるんです。そうで、なんか普通にパッて乗れる方だったら、そのままホームに降りてそのまま、あ、電車来た、パッて乗れるんですけど、そういうのができないので、なんかもっとなんかいい方法ないのかなと思っています。でこの間の月曜日、これ今撮ってるのが10月の7日の日曜日なんですけど、でそのなんていうの、先週の月曜日に台風がね来たんですよ。でなんか新宿駅四ツ谷の木が倒れちゃって、で新宿駅はこう入るのに規制がかかってしまったんですけど、でそれでなんかすっごい人だったんですよ。その時にもう中野に行かなきゃいけなかったんですけど、で駅員さんに頼んだら、なんとね1時間以上待ちますって言われてしまったんですよ。でなんかその日の車椅子の方ってどういう風に行動してたのかなってちょっと不思議に思ったんですけど、私はもう1時間待てないと思ったので、なんか私はこう強行突破したんですね。すっごい人だったんですけど、強行突破してホーム降りたんですよ。でホーム降りて並んでたお兄さんを捕まえたんですね。でなんか裏技っていうか、あまりおすすめしないですけど、私はもうとにかくすぐ乗りたかったので、そのお兄さんを捕まえて乗せてくださいっていう風に言って乗せてもらったっていう。で降りる時は後ろ向きで、段差もそんなになかったので一人で降りれたんですけど、まあなんか応用を聞かせてやってみたんですけど、なんかそういう方法も一ついい手なのかなって思っています。でもね、ちょっとね危険が伴うのであまりおすすめはしません。そうで、ちょっと思うのが、エレベーターを増やすっていうのはなかなか難しいと思うんですけど、なんかエレベーターが1個
しかない駅だとしても、エレベーターがちょっとね広ければいいのかなって思ってて、で広いと多分 1,2,3,4 台ぐらい入ると思うんですよ。あの車椅子に限らずベビーカーも乗ると思うので、やっぱり広いと結構な人数が乗るじゃないですか。であの車椅子ベビーカーだけじゃなくて、他に体に不自由がある方でも乗れるっていう、こういろんな人が一気に乗れるエレベーターっていうのがあったらなんかいいなって思うんですけど、まあなかなかそういうエレベーターは少なくて、そうで待つところはすごい待つんですよ。一回ね川崎駅とか川崎駅新宿駅行ったことあるんですけど、はすごいエレベーター狭くて、だからもうめっちゃ行列なんですよ。めっちゃ行列、ベビーカーバーみたいな、で車椅子みたいな、ちょっとなんかもうちょっと効率よく移動できる手段があったらいいなって思います。そう、うん、本当にいろんな方が2020年訪れると思うので、ちょっとずつね準備していかないと終わらないのかなって思っていて、そう結構昇降機があるところとかも、エレベーターがなくて昇降機とかエスカレーターが車椅子乗れるようになって移動できるようになってるとことかもあると思うんですけど、それもめちゃくちゃ待つと思うんですよ。そう、うーんって感じですね。なんかいい方法ないかな。なんか皆さんもそういうなんか公共交通機関を使って、なんかこういうこと困ってるんですとか、こういうのがあってこういう風になったらいいなって思ってるんですとか、そういうのあったらぜひねコメントで教えてくださいね。なんかいろいろおしゃべりしましょう。ということで今日も最後まで見ていただいてありがとうございました。ちょっとよかったなと思ったらグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。ではまた次のさくらチャンネルでお会いしましょう。せーの、バイバーイ。